はい、えー、今回はね尾崎裕也さんを紹介したいいと思います、えー、動画はですねあの下の概要欄につけておきますけども、まあ、今33歳になられたということですよね尾崎豊さんがお亡くなりになったのが26歳だと思いますけどもいやここまでねあの父親の歌を受け継いでしかも尾崎弘也さん自身の魂を埋め込んで新しいこうテンションにまで引き上げた。 まあこうやって親子合作と言いますかねいやこれね尾崎豊さんの歌をオマージュする方は無数にいますけども唯一受け継いでいいのはもう満場一致でこの方じゃないかなと思いますよね。本当にですね尾崎豊さんの魂が乗り移ったかのような歌声張りつやそして悲しみと励ましこれが込められてるんではなかろうかと思います。尾崎豊さんがね生まれ変わって この尾ヒロヤさんを歌っているという表現もちょっと当たらなくってヒロヤさんはヒロヤさんの魂をやっぱり、えー、主張してるんだと思いますよねという意味で言うと感動の親子合作と言えるんではなかろうかと思います私なりにね尾崎ソング第2章が今歌われてるんではなかろうかというところでございます今回の引用した曲っていうのはアンコールで歌われた街の風景ですねこの曲も聴く人によってさまざまな 青春や思いを胸に思い起こさせるんではなかろうかと思いますそれではね概要欄からお楽しみください尾崎ひろやさんの街の風景です